後ろがエンジンのないアレキサンダー・シュライハースティ ASJ21 の JA オールステーションズコースト JNH2N67 いずれも二人乗りの機体です。パイロットは前で飛ぶスーパージュマは大阪工業大学 OB の山田紀義と紀義です。 ASJ21 が大阪工業大学 OB の小川さん、次の高吉です。リモグライダーのベテランパイロットであり、学生やクラブなど、同級生の皆さんに、毎日、エンジンの管理を申し込みます。デルタ号ワン、ツー、エイド、デルタ、キュレーション、チューネラー、シックス、セブン。長さは約60メートルあります。地上からですと、パイロットも見えますか？本日は小松基地航空祭の皆様に飛行をご披露することができ、とても嬉しいと伝えてほしいと言っておりました。本来グライダーは一気で飛ぶものです。後ろの機体がブーブー吹き離し、上昇気流を掴んで空を飛ぶのですが、本日はそれができません。
は今日だけで1000人くらいの方に来ていただきました。コマツタワー08の夜勤です。フライターは乗員2人で出発できますのでよろしくお願いします。了解しました。本日は日本学生航空連合の OC の山川がご案内いたしました。ありがとうございました。8データ、エナサービスアメリティ、フリーケーシーチェンジアップ。